ご褒美をいただきますいただきます。乾杯。あー、うまい。じゃあホルモンの鉄板焼きをいただきます。あー、うまそう。じゃあいただきます。うまっ、あ、うまい。ピリ辛、うまっ。あ、うまい。うまい。あ、辛っ。いただきます。あ、これはいいつまみ。うまい。で、いただきます。いただきます。うまい。あ、めちゃくちゃうまい。いいね。あ、うまい。めちゃくちゃうまいね。いいね、こういうの。うまいな。じゃあいただきます。
もう最高。焼けました。できました。味のみりん干しです。いただきます。もうこれがうまいんだよね。この腹側の油からいこう。絶対うまいこれは。よし、いいかな。では味いただきます。うまっ。美味しい。止まらん箸がうまい。なんでこんなうまいんだよ味は。うめえ。好き、味は好き。入りきらん。ちょっとでかかったな。
ました。エビフライです。レモンちょっとちぎって、うわーうまそうだ。じゃあエビフライをいただきます。いただきます。うまっ、めちゃくちゃうまっ。あ、うめえ。あ、うまい。これはうまいね。ちょっとエビのところにタルタルをのせてたっぷりいただきます。いただきます。プリプリ。うまっ。うますぎ。あ、うまい。最高。あ、うまっ。うめえ。いただきます。エビうまいね。うまい。あ、うまっ。エビ味噌も食えていいね、これは。うまい。